はい、どうもあれです。どうもあれです。今日は神ゲーをやっていきます。さあ初動よと強え、これどうしよう。6で狙いって、うわうわ出た。ちょっと狙いこ、最悪4です。最悪じゃないかなんでだよ、出なかったらもうゴミじゃん。よかったのに、せっかくねえ、バカって言われるわ。またバーク1、いや3、とりまね、とりあえずの3。5狙い行くのか。5でいいや、ここで、ここで男の勝負よ。まあ、まあ1でいいや。いや、でけえの出してえな。そういえば皆さん、アルハウスに来たのでゴキブリのエアコンにたどり着くことができました。何を話すかと思った。僕も共存したいです。 1,2,3 でいこうかな。4を出そう。ゴキブリね。お、はいはい、強い、はい、神、はい、ゴキブリ、はい、相手ザコ、はい、はい、相手ザコ、はい、俺、はい、2P ザコはい、これ6でない、はい、ザコ、いじめですか、はい、ザコ、あれ、これっていじめですか。いじめですね。はい、ザコ、もうわかんねえわこのゲームわかんねえわ。サンディア、え、ボーダイスじゃね、勝手に埋めろよいやこれな、俺がな、なんかでかいのバーンって出してバーンっていきたいな語彙力が適当すぎはい、ビビった、俺ヨットに見えた、これねはい、ゴミ調整絶対出ねえから。出る、俺の紙調整見てて、うん、それで引けんの。まあ見てなってこれで、うん、はあ、舐めてんの本当に皆さんこれさこれ皆さんこれ早送りになってるかもしれないですけど5分以上やってますからめっちゃ長い、めっちゃ長い、マジで何やってんの。いや5分は持ってるだろ。5分は30秒だよ嘘つけよお前早送りの時間ぐらいだろ。5個やろ、いった。え、ね、シンプルにゴミじゃん。現実世界みてえだな、シンプルな雑魚あーもういいわ、よっと来ねえわ。あーもういいわ、よっと来ねえわ。でも俺全部、はい、強いマジマジですか。はい、強い、あるがいいパターン、はい、弱い。でも18、18は安牌だな。今5目そうになったまあ普段の行いが出るっていうかね、ヨットは。うん、逆じゃん。2でいきましょう。お、え、もしかしてさ、またさ5分以上かけてその技使うつもり。皆さん待っててください。え、どうやってやってるさ。ちょっといいから早くしてくんない。うわ、やんなかったせいだ。フォーダイスは弱っね、これはね、俺はね、エスストはね、埋めます。エスト埋まってるからいいね。ね、99点も取ってる。22点。普段の行いよ。普段の行いが点に入るのか。あの、綺麗になんか埋まってってる。すぐ手が出るから、普段。やば、そういうところだよね。あ、また5分かけてやるつもり。皆さん、待っててください。うわー、グーはマジかーまあそれはフォーかな、ね、確率に。うわマジか、はい、ザコ、はい、ザコ、マジっすか、そんなのありですかね。はい、俺も出る。いや出ないね。
吐いてない。惜しかった。まあ4点しか変わんないからね。そうだね。これはね、もう6狙いに行こう。でもボーナスは取れそうだね、それ。ボーナスはね、しっかりいけば。もうやばいね、何してるか。やば強。9大点を叩き出した。まあ確実にボーナス取り行こう。うん、まあ5が1個も出ないって可能性。やば。あと5ターンの間で。まああるからね。4ターンか。あ、違う、5ターンか。まあゼロではないからね、何事も。そうよ。よく言った、素晴らしい。俺もボーナス確定。ありがとう。あ、俺もね、1と2がね、1個も出ないって可能性もあるからね。やめるわ。2、3、4でいこう。マジでこれで、さすがに S ストア出る。うん。こっからビースト狙いに。ビースト出るか出ないかかなりでかいと思ったんだけど、入ってないので、普段の行い悪い。はい、悪い。いい子にしてるんだけどな。すぐ手が出るからね。そうだね。いやついたら自分の画面でもない。これ444でいこう。ほうナイス。ないです。はあ？ほら。フルハウスでいいんじゃない？なったらボーナスも確定です。チェックは。まあ、絶対その方がいい。はい、ボーナス確定。いや、5出るかな。はい、ボーナス確定。12月のボーナス確定。来い。はい、500万。やば。この若さにして。いや、別に年取ったとしても、そのもらえねえよ。若さ。50、60になってもそんなもらえなかったわ。まあまあまあ、やばい、ほぼ一緒じゃん。え？一緒にしないでもらえません？でも俺、エースが、あれ、ゴミ箱にできるから。それでかいね。でも正直もね。ヨットもできるよ。あ、6がもう一個出れば4ダイス。お願いします。これ出るとちょっと痛い。危ねえ。これはね、エースです。俺逆に、あ、まあ、チョイスゴミ箱。ゴミ箱っていうか、逃れられる、まあ、逃れだ。これはね、ビーストを狙いに行くかの問題だね。これさ、マジで難しいよな。まあ強気の勝負に出ないともう負けるっていう可能性もあるね。2、3、4出るか、2、3、5で。え、日頃の行いだな。まあその程度でね、いいって思うなら。まあその程度ってことよ。皆さん最初の方をちょっと巻き戻って、自分でいいって言ってますから。はい、今の4だろ。いや、6なんですよ。あ、もう終わったわ、俺の人生。はい、終わり。はい、包み。でね、俺ね、つまんないことしないから、あんなヨットゼロで埋めるなんて。こいつ。3、3。まあまあまあ、いや、まあ、チョイス。いや、フルハウス。もう、5と6のフルハウス。これ出してこそ。やばいな。やば、まだチョイスがあるのか。フルハウス来るんすよな。あんまり近すぎるとさ、音がさ、ほんとに音が調整できないから、2人の声一緒に撮ってるから。ごめんなさい、怒られました。はぁ、何これ、やる気出せよ。5、1個でいい。いや、2個でもいいよ。おっしじゃあこの4ダイスはでかいな。いや、でも10点でもチョイスでさ、待ってくれ。いや、全部1が出るっていう可能性あるから。あ、もうこれでもう負けじゃん。確実な。うわ、いや待てよ、ここはさ、つまらないことをせずに全部振り。いや、ここはちょっとさ、逆に全振りでいくっていう面白さ。やったわ。これ1、5個とかだったらマジ笑えないんだけど。一番つまんねえよ。いや、でもここでヨット出るかもしれない。出るか出ないか、日頃の行い。マジで日頃の行い出てんじゃない。そしてこれが全てを決める、私の全て。小学生ねえ。イエーイ。まあね、まあ動画巻き戻してもらったら分かる通り、日頃の行いがいい人はあんま出ないんだよね。またフルハウス狙ってましたね。ただのカスやん。
まあ、日頃の行いがいい人は200点とかね、そういうね高得点とか叩き出してね、相手に嫌な気持ちさせない、謙虚、そう192っていう、すごい、お互いの身長だねこれ。